メンバー紹介します。このバンドの中心である、リッチー・ブラックモアを研究して敬愛してやまない、なんと50年間リッチー・ブラックモアを研究し続けた男、阿部リッチです。じゃあ阿部リッチ、あの曲いくよ。よし、